楽天生命パーク宮城です。東北楽天ゴールデンイーグルス対千葉ロッテマリーンズ、この一戦をお送りいたします。イーグルスの先発は右の松井、対するマリーンズの先発は右の森、以上の両先発。さあ、まもなくプレイボールです。右の松井マウンドに上がります。マリーンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。まずは1回の表、トップバッターは藤原。第3球打ちました。山崎掴んだ、一塁送球アウトです。一塁はアウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番友杉。次がラストボール、打ちました。ピッチャー返し、抜けた。友杉、いいバッティングを見せました。さあ、ワンアウトから先制のランナーが出ました。第2球、友杉スタート、二塁送球はどうだ。これは楽々セーフ、盗塁を許します。リプレイをご覧ください。次は4球目、投げました、流し打ち。フランコ、ボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。投球はこれから6球目、サークルチェンジ、空振り三振、高めの変化球でスイングアウトを取りました。先ほどのプレーです。松井ワンアウト2塁のピンチでしたが、ここはゼロに抑えました。イーグルスまずはゼロに抑えました。右の森マウンドに上がりました。今日は配球にも注目したいと思います。1回の裏、これからイーグルスの攻撃に入ります。先頭バッターは西川。第9ストライク、マリーンズここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。投げました、打ちました、ヒットになります。レフト後逸、西川二塁も狙う。西川ナイスバッティングです。イーグルス先制のチャンスを迎えます。左バッターボックスは2番小深田。第9投げました、初球空振り、1球目空振りから。第2球打ちました、三遊間の当たり、破った、レフトバックホーム、小深田いいバッグ。2回の表、これからマリーンズの攻撃に入ります。先頭バッターは DH のポランコ。さあ6球目、内角低め、空振り三振、2者連続三振。バッターは6番中村。投げました、変化球、空振り三振、三者連続三振になりました。さあリプレイです。左バッターボックスは7番平沢。第6球を投げた、打ちました、左中間のフライ、取ってこれで3アウトチェンジ。松井この回きっちりと3人で抑えています。2回の表が終わって0対0です。イーグルス先制のチャンスです。ツーアウトランナー一塁二塁という場面で、西川ひときわ大きな初球打った、ワンバウンドヒットになる。中継、イーグルス1点先制、タッチしてアウト。では先制の場面、映像でご覧いただきましょう。森最後はバックに助けられました。3回の表、これからマリーンズの攻撃に入ります。トップバッターは江村。投げた、引っ張った、三塁線フェアだ。中継、ショートから二塁送球、江村ツーベース、イーグルス同点のピンチを迎えます。さあ同点のピンチで迎えるバッターは和田。第9初球を打ちました、センターへのフライだ、センター下がった、掴みました、三塁はどうか。これでワンアウト、ランナーは二塁変わりません。第6球を投げた、打ちました、いい当たり、セカンド右、アウト。イーグルスなおもピンチが続きます。バッターは2番友杉。
イーグルス一打打った、三塁ランナーはホームへ、抜けた、イーグルス追いつかれました、1対1。さあ先ほどの同点の場面です。左バッターボックスは3番佐藤、最初のバッターボックスはサードゴロに倒れています。投球ストライク、キャッチャー二塁送球、盗塁を許します。ランナーを二塁に進められてしまいました。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。第2球投げた、ボール。第3球を投げた、打った、流し打ち、切れていきます、ファウル。投球はこれから6球目、外角低めいっぱい、見逃し三振、外角低めいっぱいに決まった。リプレイをご覧ください。3回の表が終わって1対1、イーグルスこの回1点奪われ同点とされています。ゲームは中盤戦に入ります。先頭バッターは安田、第9球投げました、初球を打った、山崎取った、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは DH のポランコ。投球はこれから6球目、内角低め、見逃し三振。第2球打った、サード前方のフライになりました、サード落下点、取りました、これで3アウト。松井三者凡退に抑えています。4回の表が終わって2対1です。イーグルスリードで迎える4回です。今日2本のヒットを放っている西川、打ちました。第2球投げました、打ったに当たりだ、ライナーだ、クリーンヒット。西川ナイスバッティングです。今日これで3打数の3安打。バッターは2番小深田、今日3打席目、第9投げました、初球から打ってった、ライトへの打球、ライトバックしていった、ヒット、中継、西川三塁です、と小深田ツーベースヒット。今日これで3打数の3安打。先ほどのプレーです。5回の表、これからマリーンズの攻撃に入ります。この回の先頭バッターは平沢、膝元、空振り三振。バッターは8番江村、今日2度目のバッターボックス、投げました、低めの球、見逃し三振。第6球を投げました、打ちました、太田落下点に入った、取ってアウト、3アウトチェンジ。松井三者凡退、無得点に抑えています。5回の表が終わって4対1です。イーグルスリードで迎える5回です。ツーアウトランナー1塁という場面で西川、今日は3安打猛打賞。第2球投げた、危ない球。第3球を投げた、打った、痛烈な当たり、センター下がった、フェンス直撃、一塁ランナー一気に三塁へ、太田三塁です、と西川ツーベースヒットを放ちました。松井降板、左の鈴木、今日2人目のピッチャーとして登板です。マリーンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。第4球を投げた、打って出る、小深田ボールを取る、一塁送球、アウト。藤原いい当たりでしたがセカンドゴロに終わっています。これでワンアウト、ランナーはありません。投げた、打ちました、ライトフライ、飛距離は出ていません。島内取りました、これで2アウト、ランナーありません。左バッターボックスには佐藤、今日はサードゴロと三振、インコースのボール左へ、三塁線フェアだ。佐藤二塁を狙う、バッターランナー二塁でストップ。佐藤いいバッティングを見せました。ランナー一人を置いて迎えるバッターは安田、今日は三振とショートゴロ、打ちました、初球打ち、内野ゴロ、フランコ掴んだ、アウト、3アウトチェンジ。さあリプレイです。二塁ランナー佐藤残塁に終わりました。6回の表が終わって5対1です。ゲームはこれから終盤に入ります。先頭バッターは指名打者ポランコ、ここまで2打席で打
打った強い当たり、伸びた、伸びていった、ホームランだ、ホームラン、ソロホームラン、レフトスタンドへ吸い込まれていった。鈴木がっくりと肩を落としています。素晴らしい一発をベンチも祝福。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは6番中村、今日は三振とサードフライ、打った、ピッチャー返し、抜けた、中村いいバッティングを見せました。バッターは7番平沢、今日はレフトフライと三振、初球を打ちました、右中間へ持っていきましたが岡島掴みました、中継、これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。投げました、打ちました、ピッチャー返し、山崎ボールを掴んだ、セカンドフォースアウト、アウト、ゲッツー、スリーアウトチェンジ。リプレイをご覧ください。スタンドからジェット風船が勢いよく舞い上がりました。鈴木降板、マウンド上は安楽、今日3番手としてマウンドに上がります。どういった立ち上がりを見せるか。マリーンズ追う展開で迎える8回です。バッターは井上、第3球を投げました、打ちました、打球はファースト右、アウト、鈴木そのままベースを踏んでアウト、これでワンアウト、ランナーはありません。打順はトップに帰って藤原、今日はここまで3打数ノーヒット、打った、山崎バックしていった、取りました、これで2アウト、ランナーありません。バッターは2番友杉、これが4度目のバッターボックス、投げました、打ちました、安楽取った、アウト、スリーアウトチェンジ。安楽3人でピシャリと抑えています。8回の表が終わって5対2です。さあここは守備を変えてくるようです。イーグルスこの回1番からの好打順になります。トップバッターは西川、投げました、初球外れてボール、第2球投げた、インコース引っ張った、一塁線切れてファール、第3球は打った、右中間へのフライ、ワンバウンドヒット、中継、打ったバッターは三塁へ向かう、西川スリーベースヒット、なんと5打数5安打。先ほどのプレーです。交番、右の酒井、今日4番手としてマウンドに上がります。マリーンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。さあ4球目、打ちました、レフトへ上がった、西川取りました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは4番安田、今日はここまで打った、破った、安田ナイスバッティングです。バッターは指名打者ポランコ、今日はホームランを打っています。打ちました、三遊間、二塁送球、二塁フォースアウト、アウト、ダブルプレイ、ゲームセット。イーグルス見事勝利を収めました。さあ本日のヒーローは2名、まもなくインタビューが始まります。本当に今日は2人とも大活躍でした。